ちゃんかだよ。やべえ、男だな、こいつ。たっちゃんかだべや。ちゃんか。男だな。ちゃんか。背中を見せん。あ、なんか、すげえなんかこいつ、種出したり、しまったり、種出したり、しまったりしてる。ちょっと待って。ちょっと挨拶行こうぜ。ちょっと待って、これ挨拶行くのダメだ。めっちゃ、挨拶行こうぜ。めっちゃ爆笑してんじゃん。めっちゃウケるんだけど、やべえ、これ。ダメだ。これ挨拶してきからダメだよな。やべえ。近くで踊ってうるさい。怖い。やべえ。これめっちゃ面白い。どこ行くんだ。外に出てきた。外に出てきた。やべえ、これ動画撮っとるな、これ動画撮っとるな。やべえ、嫌いよ。あ、まあ、見えねえ見えねなんだこれ。残してこれ。涙。これやべえわ。お、なんだ。あ、なんだ。